とその後ですね、今日は金田さんの本ことも書かせていただいたんですが、誰が書いたの？私はじめ日本放送ショーアップライターのスタッフが書いたんですけども、そんな買ってどうするの？金田さんの名セリフを書かせていただいたんです、野球界、はい、後でこれのちょっと即売会というのをここで即売、はい、一冊いくら？880円。いや500円。勝者さんいいですか？今日はおまけしなさいよ、あんなもん。ほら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 、結局それ私が払うことになると思うんですけど。払え払え。でも売れ残るより売れたも得だよ。それもそうですね。いやそういうわけにもちょっと私の一存では決められないんですが、失礼ですが、今年でおいくつになられたんですか？67歳。あ、そうでしたよね。67ですよね。こういうことをね、皆さん聞いてらっしゃるから嘘をついちゃいかん。77歳です。うわー、77歳。皆さんの周りにこんなにお元気な77歳の方いらっしゃいますでしょうか？本当にいますよ。いやいや、ただね、私この足さえ元気だったらね、はい、どのぐらい人生が変わったかという、もう中島亮なんてもんじゃなくゴルフもっと上手いのよ、本当は。石川亮です。足で、はい、お足がないんですよ。それでプロしてるんですよ。出た、入ってました、はい、先ほど来出ております袖ヶ浦での野球教室なんですが、6月の19日の土曜日、6月の20日の日曜日、そう、6月19日、20日の2日間、それ2日間ね、日曜日、前日はお食事に行くだけなの。夕飯をいただいて、あくまで仕事をやるんです。そうですか、はい、私はガキの使いじゃないんですが、与えられたものを読んだだけですので申し訳ございません。なんか質問ないの？なんか面白い、何でも話したいけど、こういう時。はい、どうぞ。はい、私が見て、史上2番目のピッチャー、よく聞いてくれた。お、村山、阪神の、村山実さん、これだけは苦手だった。苦手中に国鉄が点が取れないの、こう出てくる。私らはね、どんないいバッター来てもへのかっぱ、こんなもん長嶋10人揃ったってこんなもん取ってことない。ただいいピッチャーが出てきたらやりづらかった。それで村山という子はね、手を抜くこと知らない。もうとにかくとにかくどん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 投げてくるとね、もう根負けしちゃって、もうほとんどどうぞ勝ってください、はい、どうぞ勝ってください。それで他で稼いでたっていうことね、星勘定やるんですよ。いや、単純、長く質問をしたらいかんし、答えも単純明快。2番目は村山、こういう問答でやりますから、はい、どういうてかポンポンと答えがありました。他に質問の方いらっしゃいますか？はい、どうぞ。今やってる西村のりぶり、はい、西村のりぶり監督は、はい、彼ら選手団と一緒だったんですか？当たり前で、私が育てた子じゃない。知らないの？見たことあるんですけど。朝代か、うん、はい、ちょうど金田監督の頃に鹿児島、私が監督になった時、西村が出て B リーグヒッターになったんですよ。村田兆治さんもご存知ですか？そう、ご存知ですよ、私は。存じておりませんって言われたらショックですよね。金田誠一さんはロッテオリオールズ時代の監督には優勝したことは何が言いたいの？はい、ありましたでしょうか？ありません。あ、そうですか、はい、ありがとうございました。はい、ロッテオリオンズ時代はね、はい、どうぞ。昭和49年の優勝とかもちろんありました。いや、ごめんね、嘘ばかり冗談言うてるからね。はい、現役時代に国鉄が逆転してリードした時に自ら監督のポールの前に自分でマウンドを立つっていうことはありましたか？あれはね、きっちり、だからちゃんときちっと書きなさいよ、本を。はい、それはね、国鉄というチームは2点1点先取られると逆転して勝つことはありえない。ありえない。そうすると3点取られるともう負けたと考えると早く降りた方がいいから、で私交代するから監督ピッチャー交代って私が全部やってたんだ。そういうインチキしたから4役所できたな。ありがとうございます。はい、じゃあもう一方どうぞ。はい、短く答えるからどんどんポンポンとして。はい、監督時代で一番
使いづらかった選手っていらっしゃいますか？ロッテ川崎時代から。あ、一番使いづらかった選手。はい。金田監督じゃねえな。これはあの選手が使いづらかったのかもしれません。そう、選手どうかね。はい、ありがとう。そうだ、もういっぱいやるのは言います。はい、じゃあその後ろの方、はい、どうぞ。はい、どうぞ。ぜひどんどんやりましょう。あの400勝をするコツを教えてください。うん、あ、400勝するコツ、はい、そんなものはシャットアウトして勝つことです。あとあの金田健康坊ですからね。簡単に言いますけど、私82回は82勝は完封で勝ってんだよ。おお、ちょっと拍手が足りないね。うわ、大変なもん。それも実動、何年で400勝ですか？16年でしたっけ？実動？実動、あの本に書いてる。はい、あの書いてる。19年と2ヶ月、400勝ということですよね。はい、はい、他にいらっしゃいますか？はい、どうぞ。じゃあ、テキパキテキパキ、どうぞ、あのマイクなしでも、はい、どうぞ。今のピッチャーってこう一通りのあのなんていうんですか、変化球がものすごい一通り投げるんですが、これだっていうその変化球を投げる人って少なくなったなと思うのと、コントロールがなんでこんなに悪いのかなって感じするんですけど。あ、それ下手だから。それから いろいろ球投げたってカーブとまっすぐで十分ですよ。いや本当に速い球を投げること、速い球投げずして何を細工ができるかね。だからそれだけはもっと単純明快に素直に野球を考えない。あなたも人生仕事するにしてもくちゃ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 やってしてもスカッとやっぱ仕事をした方がいいんじゃないかな。ごめんね、そうするとおつむがどんどん増えてくるから。頑張ってね。監督、ちなみにスピードガンっていうのはもしやったら一番速い時何キロくらいストレートは投げてた？計り知れないほど。うわー、はい、次どうぞ。はいはいはい、大丈夫。監督時代に失礼ですが退場が多かったと記憶してるんですが、野球人生で一番腹の立ったことって何でしたか？あのね、いや監督時代の退場劇はね、私はその選手をかばってする、私は短期でやるわけじゃない、普段絶対人に手を出さんけれど、監督でミスジャッジされた時ね、この一番腹立ったの、面白い話があるんだよね。アンパイアと喧嘩するでしょ。僕はいつもガーッと抗議すると言い聞かすの。今ね、選手の代弁するからガーッとするから辛抱して聞けよってこう言うで言うから、絶対に私のジャッジ、あの講義はね、ホームを見てやらないの。みんなが見てるから、全部外野見てやるから。分からなかったけど、ある日ね、後楽園で面白いことあったの。若いアンパイアがね、ボールをね、ストライクをね、ボールと言ったから、ポンポンポンと言って、今のストライクだろって。いや、ボールです。何やってんだろ、ボケ。で、またボケ、そりゃ暴言ですよ、何言うとんのこの小僧が、と退場。そしてその一言に10万円罰金で。そういうことただいっぱいあるけど、そういうのはやっぱり、ね、納得してこう抗議してて退場させないとやっぱ腹立ったね。はい、分かった。何でも納得してやるんだよ。はい、じゃあ僕、はい、どうぞ。いいよ、僕にどうぞ。いいよ、遠慮すな、そんなもん一生もないぞ。現役時代で、はい、金田さんが、はい、楽しかった、プロ野球の対戦相手ってどこですか？あ、一番楽しかったチームの相手、巨人。あ、この子わからないけど、私は巨人とやることが一番大好きだった。なぜか教えようか、お客が多いから。今ね、ロッテもこうして千葉へ来てお客をバンバン、こう巨人が来てやってるけど、弱い時パディングは客は入らなかったんだよ。今千葉県の皆さんのおかげでこんなに流星を極めてきた千葉マリーンズの千葉ロッテ、皆さんが育てたチームです。だからそういう点では素晴らしい。私は試合やってる一番辛